あら、あなた本当に器用ね。下がり上がり下がり上がり。はい、というわけで本日の動画なんですけれども、オートデスクフュージョン3ご提供によりますバリ取りやっていきたいなと思います。こういうね、リューターとかを使用してですね、いわゆる手仕上げによってバリ取りっていうのはされるのが一般的かな。フュージョンキャムのバリ取りコマンドを使えばこの手仕上げ作業が大幅に削減できますよみたいなところをメインのテーマとしてやっていきたいなと思います。たかがバリ取り、されどバリ取りということでですね、ここを精進化できることによって、例えば機械操作に集中ができたりとか、あるいはバリ取りの専門の職種みたいなところで人を確保していたところが不要になるとかね。もう最近ね、人を集めるの大変ですから、製造業は削減できることによって、今確保している人材も別のところに使えるとかね、結構優位性の高い機能なんですよね、バリ取り。たかがバリ取り、されどバリ取りということでやっていきたいと思います。そしてサブテーマとして、はい、こちら、ただのバリ取りだけでは尺が持たないよねっていうことで、フュージョンキャムのいいところもちょっとずつ解説しながら、SAS304 の、約4キロの材料なんですけれども、こちらを削り出していって、最終的に 1.2 キロとかだったかなぐらいになる予定となっております。はい、ここら辺の SAS の荒取りであったりとか、反り対策なんていうものも合わせてね、やっていきたいなと思います。では、早速やっていきたいと思います。こういった形のもののこういった部分を加工していくという感じですね。はい、では早速やっていきましょうか。はい、こういった溝加工をする際にフュージョンキャムで私がつまずいたポイントとしては、輪郭のサイドではなくて輪郭の真上ね、真上を通ってほしいって言った時にどう設定していいかわからんかったんですが、それに関しましては補正の設定をオフにするということで、ご覧のようなパスが作れるという感じになっております。はい、というわけでこんな感じでね、粗加工が終わりましたと。段取りを変えました。こちらのステンレスの塊をご覧のような形状にしていくというところで、メインの粗加工を行っていきたいなと思います。そるだろうね。はい、さあやっていこう。ちょっと時間かかるんでカットしたいと思います。はい、加工の方終わりましたというところでご覧のような状況となっております。穴開けもしておりますと。SAS304 工具選定さえ間違えなければ、条件設定さえ間違えなければ、今となっては軟削剤とは言えなくなった材料ではありますが、いかんせん反り問題ね、まだあるなと思っております。はい、じゃあちょっと外していきましょうか。ちょっと浮いたぐらいか。ちょっと浮いたぐらいだった。大して反ってなかったわ。水をかけたのが幸いしたかな。もっと反ると思ったんですよね。はい、こんな感じなんですけれども、ほとんど反らなかったわ。どれぐらいだろうな。真ん中が一番膨らんでいる状態で、端っこがこういう風に垂れているという感じなんですけど、コンマ2ぐらいかな。端っこコンマ2、3ってところかな。全然反らなかったな。もっと反ると思ってたのに、反るでしょう、こうやって反りを抜いていきましょう、反りを取っていきましょうみたいなプランで段取りを組んでいたんですけど、反りませんでした。そういうこともあるか。反らないなら反らないでいいもんね。SAS304 のフラットバーホット材を使用しております。はい、ゆえに反りにくかったのかもしれません。コールドホットバーっていうのもあってですね、そのコールドホットバーはね、もう本当に尋常じゃないぐらい反るんですけど、304のホットフラットバーは大して反らなかったな。もっと長かったりすればあれですけれども、はい、ではやっていきたいと思います。
バリの方は想定通り出てくれてありがたいということですね。反りは出なかったけれども、ちなみに紙ウエストで引っ掛けるとこんな感じでですね、非常にいい感じに鋭利な状態となっております。ご覧の通りですね、形状がちょっとね複雑な形をしておりますので、この上面であれば面取りツールで取ることは可能なんですけれども、ここら辺のバリを取ろうと思うとねちょっと手間かなと思います。こちらをフュージョンのバリ取りコマンドで取っていきたいなと思います。フュージョン内ではロリポップツールという設定工具で加工を行うことができます。実際についているのは OSG さんの9ボールの一番大きい型番となっております。はい、はい、向こう側が見えていると思うのでちょっと見にくいかとは思いますが、そのうち手前側も来ますので、はい、上面はね面取りツールでいけるんですけれども、今回バリ取りツールでせっかくなんで行ってみたいなと。はい、ご覧のように形状に沿ったパスでバリ取りが可能でございますと。はい、こんな感じですと。で、アップカットとダウンカットが混在しているようなパスだったと思うんですが、それを両方でやった方が結構いい感じのバリ取り状況になると思いますので、やっていきたいと思います。パスをね反転させました。アップカットダウンカットの項目を変更するだけでございます。はい、これで両方の刃の向きで加工ができますので、バリ残りが少なくなると。はい、先ほどのね加工方向が違うのが見て取れるかなと思います。先ほどね、紙ウエスが非常に鋭利に切れていたところなんですが、手でねご覧のように触っても切れないようないい感じのバリ取りがなされたという感じでございます。はい、こっちはねまだ取ってないんで、触るとねシュッとやると怪我しますけれども、こっちはシュッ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 とやっても安心してください。切れてませんよ。フュージョンではローリポップツール使ったのは OSG の9ボールということになっておりますが、SAS304結構ね頑強なバリが出ていたんですけれども、簡単に取れるというところですね。ご覧のようにバイスの向きを変えることによってちょっと加工をね見やすくしました。ついでに加工の方をやっていきたいと思います。いよいよこれ最後の工程だったかな。最後の工程です。はい、さすがに薄いからちょっと派手な音したけど前は。ちなみにですね、フュージョンのキャムでは、ご覧のように複雑なワーク形状となっておるわけなんですけれども、この工程に関して言えばこの今までの工程の履歴とも言えるようなワーク形状を計算してくれてパスをつけることができるので、ご覧のようにですね、無駄パスがない、パスを計算することができるというあって当然あってありがたい機能というのは当然ながらフォローされているという感じになっております。ここら辺はもう常々使った方がいい機能となっております。はい、というわけでようやく
準備が終わりましたというところです。動画の方ではね短くね済んでいるかなとは思いますが、何時間かかったのか一応確認してみようか。1時間半加工しました。はい、3D 加工でやっておりますのでね、仕上げをね。というわけでまずは仕上がった状況をね見ていきたいなと思います。こんな感じになっておりますと、ここら辺もね 3D 加工で行っておりますので、なんかこうツヤっとしたつるっとした感じになっております。こちらもね 3D 加工をしておりますと、ここ平面なんだけど、無駄に筋彫り加工でやってみました。はい、ここも平面なんですけれども、ここだけポコッとしているというような状態でございます。そして本題のバリ取りに関しましては、こういうところに結構ねバリが出てると、当然この穴のここもバリが出てると、このリブのここにもバリが強情そうなバリが出てますよと、やはり SAS304 でございますから、バリ取りコマンドのねバリ取りのスペック動きを見ていただきたいなと思います。手仕上げの手間がね減ると、頑強なバリをリューターで取ってるとぐっと食い込んでしまったりとか、そのバリで手を切ってしまったりとかする可能性がありますよね。それを機械でシュッと取っていきたいなと思います。はい、いきなり見せ場、リブの部分ですね。リブの部分、こう、リューターで取ったら結構ね大変なところですけどね、かなりキワキワまで取ってます。はい、ここは普通の面取りツールでも取れるところなんですけれども、こういうところも取れますよと。はい、こんな立体的なところもぐいっと、はい、素晴らしい。ぐいっと、はい。そして、ここ何気に高低差がある、下がり上がり下がり上がり、こういうとこ下がり、いいね。普通の面取りツールでは取れないようなバリの取り方が取れると。いかがでしたでしょうか。現時点でもツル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 と触っても指が切るようなレベルではない感じにしっかりとバリが取れているという感じですね。で、ただ多少帰りが残っている帰りが残っているので、やはりこう方向を変えたパスも走らせた方がいいかなと思います。さっきとは逆の送り方向で、かつ今回はちゃんとクーラントをかけて、加工したいなと思います。で、ご覧の通り見えなくなるということでクーラントかけずに加工しましたが、本来はこうやってクーラントをかけた方がいいですよと。先ほどダウンカットの設定で走ったところをアップカットで走っているというところですね。これによってですね、二次返りみたいなものがほぼ取れるという感じですね。この微妙な穴、よくあるよね、こういう穴ね。はい、加工終了と。より滑らかになりましたね。素晴らしい。滑らかな小さいフィレットっていう感じの感触ですね。いや、素晴らしいな、素晴らしい。これだけでは終わらないのがバリ取りコマンドということで、いわゆるアンダー部分の裏バリとでも言うんですかね、も取れるというところで、そちらの加工の方もやっていきたいなと思います。9ボールのラインナップの中で一番大きいやつで裏張りを取っていくと、ちょっと突き出しが必要だったんで大きいやつに変えておりますと、どこを取っていくのかっていうと、いわゆる穴裏の部分と天井がある下の部分の穴の入り口のバリを取っていくという感じになっております。この球体状のいわゆるロリポップツールっていうんですけど、フュージョンの設定上型の部分があることによって加工が可能な領域になってくるという感じでございます。手で仕上げると結構邪魔くさい場所ですよね。全然余裕ですよということでやっていきたいなと思います。こういうこと。あら
器用だわあなたは本当に。下のところかな、今見えないけど、私からは見えないけど下のところ行った。そして、パス方向を変えて、改めて取っていくと。あら、あなた本当に器用ね。はい、こういうことなんですよ。これを手でやりますか、機械でやりますかっていうことですね。はい、もちろん手でやってもいいんだけれども、人空をね用意したりとか、あるいは自分の作業時間を用意したりだとかっていうよりも、機械でやった方が早いですよ、綺麗ですよっていうところでね、やってみましたというところでいかがだったでしょうか。はい、というわけでバリ取り、メインの仕事が終わったということで、今ね何をやっているのかと言いますと、ロゴを刻んでおりますと。このロゴは、オートデスクさんとブラザーさんのロゴを刻んでおりますというところで、これ一体何なのかと言いますと、こちらの製品ではない、依頼されて作ってるんですけれども、オートデスクさんにジムと筆展示される展示物となっております。バリ取りの機能を使うことによってどういった感じでバリが取れるのかっていうのを、今回動画で見ていただいたわけなんですが、ジムと筆現物を触って確認することができます。この今まさに動画で作ったものをジムと筆バリ本当にケロはちゃんと取れてたのかみたいなね、本当はバリあったのにケロないとかって今もう血だらけになってるけれども、実は我慢して言ってたっていうことがないっていうのを確認できるように現物が展示されます。はい、そして、機体が実質ブラザーさんの S 線でございますので、ブラザーさんっていうのはなんとなくわかるんだけど、なんでブラザーさんとオートデスクのコラボロゴなのかっていうと、実はブラザー工業のスピーディオシリーズのマシンシミュレーション用データとポストがフュージョンで無料でダウンロードできる状態になっておりますということなんです。今こちらに映っているのはスピーディオシリーズの U500、 マシンサイズは結構抑えているんだけれども、加工範囲が非常に広い話題になっていた機種ですね。こちらのマシンデータとポストが無料でダウンロードできる状態になっておりますということになっておりますが、 U500 だけではなく、M シリーズであったり S300 や500、700、そして私が使っていますのは S1000 なんですが、 S1000 そのものはなくて W1000 のマシンデータがスタンバっているという状態になっております。私が適当に作った加工のプログラムをシミュレーションしていきたいなと思います。こんな感じで、普通の3軸方向での荒取りを今しているという感じですね。そして傾けて穴開け、はい、こんな感じですね。U500 ってこっち向きに傾くんだねみたいなのが確認することができますね。実機で加工に使えるプログラムが出力できるポストがないと意味ないよねっていうところなんですが、無料でポストも用意されているということで、こちらをポスト出力してみますと、はい、ご覧のように加工データ作ることができますと。3軸とねほぼ変わらない状況で加工していた時は G54、G00、A0、C0 という風に軸を傾けませんよみたいな感じの指令が冒頭に来ていると。そして穴開けをしていたところを見てみますと G68.2X0Y0G-Z0、I-90、Z90、K180 と、いかにもなんか回転軸を回したなみたいな感じのね指令が入っているかなと思います。こちらフュージョンを持っていればみんな無料で使えます。はい。こちらマシンデータとかはねブラザー工業さんが提供したものだとは思いますが、オートデスクフュージョンがポストを用意してマシンデータと合わせてかなり低いコストで、いきなりスタートできるという風な状況がもう揃っているということなんです。ゆえにブラザー工業さんとフュージョンさんの今回コラボが実現しているとなっております。確かオートデスクさんのブースにブラザーさんの機械も置くんじゃなかったかな。確かねエアカットとかになるかもしれないけれども、実際に実機をオートデスクフュージョンのキャムで出力した動きを実機で動かすような感じだったと思います。おそらく、今後のねコラボの方もお楽しみにしていただければなと思います。今刻んでいるロゴが完成するところまででは飛びたいと思います。やはり
手仕上げでの比較っていうのもやった方がいいのかなっていうところで、こちらバリをバリバリに残した仕様のものも用意しております。はい、ここに関して言えばバイスで掴む都合で面取りをしておりますが、そのバイスで掴むために面取りしたところ以外はバリがバリバリにバリバリ立っている、そういうワークでございます。こちらを私が手仕上げをしている間にこちらのバリ取りを走らせてみるというね、対決をやってみようかなと。私がやっている間にいやこっちが加工している間に私が面取りを終わらせてやりますよというところでやっていきたいなと思います。ではね、早速やっていきたいと思います。現状をね、確認しておきましょう。こんな感じですね。ウエスをこう紙ウエスをピッピッピッとやってみますと、こんな感じで引っかかるという感じですね。入り口こんな感じですね。穴の出口、はい、こんな感じですね。バリが出ていると、なんか一見ね、反射の都合で面取りっぽく見えるけれども、全部バリでございます。はい、普段私の動画でスピーディオの S 線は早送りオーバーライドは 40% ぐらいで、運用しておりますと、今回は 100% で早送りオーバーライド使ってね、やっていきたいなと思います。なんせアップカットとダウンカット両方を走らせますので、1つのエッジに対して2パスで設定しておりますので、やれるんじゃないのかなっていうところで勝負していきたいなと思います。白ボタンを押して私がこれにかかるという感じでやっていきたいなと思います。ではレディーゴー。本当はね、綺麗に仕上げるやつはもっと集中してやりたい。丁寧にね。お ATC 終わったんかい。マジか。ようやくイージーなね、外形部分とかっていうのが終わってきたかなというところですね、私の方は。はい、裏側いきます。裏側。終わったいや、まだ終わってないよ。勝負は終わってない。リブやってない。はい、フィニッシュ。どうや。無理やな。やっぱ無理やわ。はい、いかにね、機械で丁寧にワンエッジに対して2パス走らせたところでね、ここまで複雑だとちょっと無理かな。はい。取ってないな。取ってないところ結構あるな。はい、こんな感じでフィニッシュとなりました。手仕上げってね、そもそもね、急ぐようなもんじゃないですよ。これってね、速さ勝負とかするようなもんじゃないですよ。やっぱり丁寧さが重要だと思いますので、そこはね、せかせかやってね、忘れたりとか、手仕上げのクオリティが下がってしまうことっていうことがあってはいけないので、やはり勝負とかそういうことじゃないんですよ。何言うとね、キラキラした感じのもの。はい、キラキラした感じのもの。サスの、切りくずみたいなもんですかね。手仕上げっていうのはね、こういう環境がね、ちょっと汚れやすいっていうのも多少ネガポイントとしてあるかな。こんな感じでね、汚れやすいですよね。はい、そういう手間も機械の中で行ってしまえば、低減できるかなという感じですね。はい、これは後で私がほうきで床を掃くときに取ってしまいましょう。こちらロゴ入りの方がバリ取りコマンドでバリ取りをした方、こちらロゴなしの方が私が自らリューターを手に持ってバリ取りした方となっております。
ジムトフのねオートデスクさんのブースでも両方ともが展示されると思いますので、両方とも見ていただければなと思います。なんせ、バリトリコマンドで撮った方は均一、これはもう非常に均一だなというところはありますね。ロゴの部分、ロゴにもね実はねこの縁、文字というかロゴの縁を 0.5 ミリのボールエンドミルでバリトリコマンド走らせておりますので、ご覧の通り非常に滑らかな感じとなっております。こういう紙ウエスでシュッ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 シュとしても、紙が引っかからない、こういう細かいところにも実はバリトリコマンド使えると、やはりラインが非常に均一だなという感じですね。いったところでしょうか。こちら私が丹精込めてバリ取りさせていただきました。こんな感じです。ここがむずいよね、やっぱりこのリブ、このリューターを当てるときにこっちのね面とかこっちの壁に当てないように、ここだけ取るの手作業ではねちょっと気を使いますよね。カメラ越しには分かんないかな、分かるかな。どうだろうね。こんな感じでございますと、コマンドをよく見せるために手加減して適当に雑にしたりしてませんからね。こんな感じですと。ぜひね、どちらもオートデスクさんのブースに、展示される予定でございますので、バリ取りコマンド、私の20年のものづくりの歴史集大成が出たであろうこのバリ取りもぜひ皆さん、見ていただければなと思います。というわけで皆様いかがだったでしょうか。オートデスクフュージョンによるバリ取りコマンドの紹介でございました。発注者としてね、どっちがいいですかって言われたら、こっちのバリ取りのクオリティの方がそれはいいよね。それはこっちで納品された方が嬉しいなと思います。そこら辺はぜひジムトフのオートデスクブースでご確認いただければなと思います。バリ取りに使用いたしました OSG さんのねQボールもネック長が非常に長くなっておりまして、バリ取りに最適化されたツール設定となっておりますので、そちらの方もねついでにご検討いただければいいんじゃないのかなと思います。5軸加工機においてはねロングネックである必要はなかったりしますけどね、こう傾けて逃がしたりとかするんですけれども、3軸加工機においてはですねやはり傾けたりとかっていうのはできないので、ロングネックであるっていうことは非常に優位性が高いっていうところは、バリ取りをしている動画のシーンでも見れたんじゃないでしょうか。またもう一箇所バリ取りしたところを見つけてしまった。くそ、もうこういうことなんですよ。もう私みたいなおっちょこちょいに手仕上げなんかやらしたらこういうことになるんですよ本当に。今なんかエッジが強いなと思ったらバリ取りしてないわ、リューターってない、くそほんま。そんなことはどうでもいいんだけど、ちなみに今取り切れてなかったやつは展示するときに危ないんで取っておきますけれども、こちら作るにあたってフュージョンの CAM で作ったプログラムでしか加工しておりません。私がなんかこう手打ちでとか対話でとか別の CAM を使ってとかっていうのはしておりません。フュージョン CAM だけで、加工しておりますと。なのでパス目とかもねぜひ見ていただければなと思います。パス目はちょっとね粗めに出しておきましたので、こんなパス出すんだねみたいなところをね見ていただければいいかなと思います。刻印もなかなかのクオリティでできましたので、この刻印も別にあれですよ、フュージョンの CAM 内で収めてますので、なんか別の CAM を使ったとかそういうことはしておりません。ぜひねバリ取りだけではなくてね、フュージョンの CAM の力強い機能というのもねブースでねお尋ねいただければなと思います。まだ CAM をやってないみたいな会社さんであったりとか、ちょっと今 CAM はやってんだけど、その台数増やしたいけどコスト的に台数増やせないわみたいな、もちろん既存の CAM はそのままお使いいただきまして、もうちょいね人員に CAM を支給できたらいいなという会社さんはね、フュージョンの価格非常に魅力的な価格となっておりますので、そちらも追加でねご検討いただければなと思います。というわけで今回の動画は以上になります。面白かった、参考になったという方いらっしゃいましたらグッドボタン、チャンネル登録どうぞよろしくお願いいたします。というわけでご視聴ありがとうございました。